ちょっとね、ジョーブログの支援をしてたら結構ジョー君のことを調べた方がいいっていうので来て、メールとかが来てて、ちょっと過去のジョー君の、使用済みパンツですかね、それを売ったその売ってる女の子に説教してる動画をちょっと見たんですが、まあ、千葉駅前のことなので、ちょっと千葉県警の方に電話して、これがそういうような犯罪に当たるのか、ジョーブログ君の、まあ、ジョーブログのジョー君のタイトルで言うと、ツイッターでパンツを売る女の子に会って説教しましたという、こういう動画が、240万回ぐらい再生されてるんですが、これ件についてちょっと千葉県警に電話してみたいと思います。すみません、ちょっと条例のことでお伺いしたいんですが、解釈のことで。条例、もう少しどういった部分の条例ですか？具体的には18歳以上、まあ、未成年じゃない人が、使用済みの下着を販売することが犯罪になるのかどうかを知りたいんです。わかりました、少々お待ちください。はい、もしもし、あ、はい、あ、すいません、東京都の葛飾の区議会議員をしてます立花隆という者なんですが、はい、ちょっとこの、まあ、女性がですね、はい、ネット上でその使用済みのパンツを、まあ、売った場合に、はい、犯罪になるのかどうかについてちょっと今調べていて、はい、で、まあ、多分そういう、まあ、18歳以上であれば青少年うんぬんかんぬんの条例には触れないと思うんですが、はい、その古物営業法なんかに触れてきたりとか、それ以外に、いわゆる、まあ、端的に言うと、知りたいのは、まあ、インターネット上で、まあ、使用済みの下着を売りますっていうので、それにこうした人がその下着を買うことが、はい、何らかの犯罪に法律に抵触するのかどうかを知りたいんですよ。そうだ、ネット上ではそれが犯罪だということで、その千葉駅前のことを取り上げられていてね、あ、千葉ですか？そうそうそう、千葉駅の前でその女性を呼び出して、なんか説教してる人がいるんですが、はい、そもそもそれが犯罪だと言って説教してるんですね。なるほど、はい、でそれをよくよく調べたら、そもそもその18歳未満だったらちょっとまあ色々とあるんだろうけども、その大人の女性が、はい、自分の履いたパンツを、まあ業者を介さずに売るっていうのは、はい、僕の知る限りでは何らか何かの法律でってなると古物営業法ぐらいしか考えられないんですよね。なるほどですね。要はなんかあれですかね、掲示板だとかそういった SNS を通じて。そうです、まずだから正確に言うと、まあ、事例具体的に言うと、ツイッターというもので、ツイッターですね、インターネット、うん、ツイッターで、まあ、これ20代の大学生、女子大学生が私の履いたパンツを売りますっていうことで募集したと、はい、それに対して、まあ、結構有名な人気のその YouTuber と言われる男性の子が、千葉駅前で待ち合わせをして、でその女の子にこれは犯罪だからっていうことで説教しているっていう動画が上がってるんですよ。動画ですか？はい、 YouTube に上がってるんですね。しかも250万回とか再生されてるので、結構まあ有名な人がそういうことしてるのでね、僕も最初さらっと流してたんですが、よくよく考えたら、まあ、好ましくない行為ではあるけども、少なくともこの動画にアップしてる人はその、はい、古物営業法違反だということを出してるんですけど、
ちょっとそうでもないのかなっていう気がしたんで確認の電話させていただいたと。あ、そうなんですね。なんかちなみにこういった、まあ、こういった事例を挙げて何かその、なんですかね、区議会とかでなんかこう発表じゃないですけど、そういったあ発表までしようと思わないんですが、ただね、申し上げた通りやはりそのおかしなこう、まあ、あまり好ましい商売っていうかそういうね、いうのでは当然条例なりを作って考えなきゃいけないとは思ってはいるんですけど、そもそも、そもそも、現行法で取り締まれるんだったらそれはいいんです。こういうことしちゃいけませんということをね、広めることはいいと思うんですが、そもそも犯罪じゃないのに犯罪じゃと犯罪だと言っちゃうと、いわゆる取り締まりの条例を、まあ、立法というか作ろうとしても、はい、もうすでに犯罪じゃないかみたいなことを言い出す人も いかねないのと、ちょっともう一つはこの動画を出してる人物が非常にだからその250万回とかって、まあ、見られてるんで影響力がある人物で、ちょっとこの人が今お金をネット上で2000万円目標に集めててですね、ちょっとこの人の信頼っていうのもちょっと僕ちょっと見てたんですけども、はい、まあ集めるのは自由じゃないと思って容認してたんですが、ちょっとこの人怪しいですよっていうことがいっぱいいろんな人から僕とこに相談が来ましてね、で過去の彼の動画を見てると、まあ、例えば説教をしてるのに千葉駅の前の、まあ、歩道で普通にタバコ吸ってるんですよ、その男性がね。で多分これは千葉市か県かどちらかの条例で駅前の歩道ってもう今多分喫煙ダメですよね。ちょっとごめんなさい、そこもちょっと即答はできないできないですけど、まあまあ条例で、まあ、定められてるところは数多くあります、ね、ありますよね。僕も前回まで船橋の市議してたんで、路上喫煙禁止ってことで定められているところは数多くあります、ありますよね。これ多分、市区町村単位ですよね多分ね。そうですね、条例なので、ね、僕も船橋の市議もしてたんで、船橋の駅前はそれはもちろん作ってるのでね、まあちょっと横道それましたけど、要はね、こういう、まあ、駅前でタバコを吸っちゃいけないっていう条例も守れないような人が、その女の子に説教をして、でその説教してる内容がちょっと的外れと、でかつこの子が今2000万円を集めに行ってるので、ちょっと立花さん、ちょっとこれを、まあ、なんだろうな、その件について立花さんの見解をくれませんかと言われている状態と。あ、なるほどですね。ただまあもちろん僕も議員をしているので、まあ、こういうね、下着を販売できるっていうことに関しては、何らかの条、もし法律でやっぱり裁かれないというか取り締まりができないのであればね、何らかの条例は作らなきゃいけないなとはもちろん思ってるんですけども。なるほどですね。わかりました。ちょっとお待ちいただいてもいいですか。はいそうだよな。
これピアノの言う通りやっぱあれやな、窃盗の売買の防止やからな。だからそもそも古物営業法っていうのの主たる目的じゃないからな、これには適用されんやろな。はい、はい、あ、もしもし、はいはい、どうも、あ、大丈夫ですか。大丈夫です、はい、すみません。あのやはりですね、ええ、自分の持ち物を売るという行為自体は、はい、あのやっぱその古物 の、 あの許可がいるというものではないんですね。やっぱりないですよね。これ盗品を防止するためですもんね。そうなんです。あくまで盗品の関係のものなので、はい、やっぱりあの自分の持ち物をこう売るっていう行為なので、はい、うーん、まああの今の法律の中で取り締まるものっていうものはないんです、ね、見当たらないですよね。そうなんです。あ、分かれば、それが分かれば十分です。あの、あ、そうなんですね。うん、いや、あの明確にね、その、なんだろう、古物営業法違反だって言って女の子に説教してるのでね。ああ、それは間違いですね。うん、間違いですよね。だから、まあ、それだけが明確になれば、あの、十分です。あの今僕もちょっと古物営業法の僕一条を見てると。はい、そもそもこの法律の目的はやっぱり盗品などの売買の防止がメインですからね。そうなんですね。やっぱりあの自分の持ち物を例えば、まあ、リサイクルショップに売ってあの持ち込んで売るというようなこともありますし、そうですよね、行為で、行為となりますので、はい、それについて何かっていうわけではないです、ね、そうですよね。わかりました、はい、すいません、それで十分です。お忙しいところありがとうございました、すいません、失礼いたします。失礼いたします、はい。ということで、ちょっとこれね、ジョー君の、まあ、あの YouTube ちょっと見てもらった方がいいのかな、聞いてもらった方がいいのかな。21歳は女の濃いピンクのパンツ、大学生から千葉まで行って、どういうことや、何でそんなことするの、どんなお客さんが来んねんと事情聴取をしたいと思います。レディゴー、はい、来ちゃったわ千葉に。めちゃめちゃ天気向けて2000円とか3000円、ちょっと待ってな、DM が返ってきて、大学生聴取をしたいと思います。あの今日はな、ツイッターでパンツを売ってる女の子がめちゃめちゃおるって聞いて、調べてみて、パンツ売りますとかでサーチしてみたらめっちゃ出てくんねや。使用済みのパンツとか写真載っけて2000円とか3000円、上下セットで4000円とかで売ってて、お、気持ち悪い、やばい画像もある、ついてるやつが画像にほんもろに載っけてて、ちなみにこれ犯罪やねんな。ちょっと待ってな、俺法律が都道府県の公安委員会に許可を取らないと古物営業法違反になると片っ端はっきり言ってるでしょ。都道府県の公安委員会に許可を取らないと古物営業法違反になるとはっきり言ってるわけですね。で、ちょっとね、その僕自身が、まあ、一昨日ぐらいかな、このジョーブログ君のジョー君の擁護をするような YouTube を作ったがために、相当批判をいただいてます。でちょっと立花さん調べた方がいいですよっていう、そういうこともいただいてて、あの前回の動画を撤回しようという気はないんですが、ジョー君っていう人物が相当そういう意味ではなんだろうな、まあいい加減なっていうか、デタラメなことをネット上で発信している人物であることは、この法律の見解というか法律の解釈からしても怪しいというのはまず一つ言えます。で僕はそこだけだったら、まあちょっと本人も、まあ、無知だということを言っているので、そこ、それをさらに進める、なんだろう、追及しようとは思わないんですが、さらにね、でちょっと動画を見た時にこれがちょっとやばいだろうとっていうのは、この彼のその千葉駅前が出てきて、千葉駅前の路上でこの、まあ、女子大生と言われる、モザイクかかってますけどもね、女の子に説教していくんですが、もうこれいきなりここタバコ吸ってるんですよね。これは千葉市の条例違反であることは間違いないです。この駅前のこういう公の場所でですね、タバコを吸うのは千葉市のおそらく条例、まあ、これはもう先ほども言った通りですね、各都道府県じゃなくて市区町村が条例を設けてます。これ実際この後もタバコを吸いながらこの女の子に説教してます。でこのだからジョー君が自分が、まあ、違法行為をしている状態で、好ましくないとは言え違法行為をしてないこの女性に説教をしたと。
でこんな動画がなんと250万回も見られているということからすると、なんか確かにちょっと注意を促さなきゃいけないかなと思います。繰り返しますが、女性が自分のその下着をね売るっていうのは犯罪ではないけども好ましくはないでしょう。こんなことでお金を稼いでねやるっていうのは、ただ厳密に言うとその18歳未満じゃない子であればね、合法であることはっていうか少なくとも犯罪や違法行為にはならないわけですよ。しかもその業者をね通すとそれは業者の利益になっていってあるんでしょうけど、ブルセラショップみたいなもんね。でもそうじゃないわけですよ。女の子が自分のお小遣いを稼ぎたいから、まあ女子大生で勉強に時間がかかるからバイトしてるとってなる。でキャバクラ行ったりそういう風俗行ったりしたらいろいろとね、大変だから、まあそういう下着をね買う人がいるから、まあまあ違反でもないし法律違反でもないから下着をまあ売ってるというようなものに対して好ましくはないですけど違法じゃありません。一方でこのジョー君は、路上でタバコを吸う、あるよね、千葉市の禁煙禁止令だよね、まあ、もちろん駅前も間違いないもんな、モノレール、これ駅前、千葉駅、うん、まあこの多分ここの千葉駅のロータリーだと思います。まあもうこれ明らかにねこれバス停の横なんで、駅前のバス停のところらへんなんていうのはもう間違いなく路上喫煙禁止です。だから犯罪、正確に言うとこれ犯罪とまで言えるのか、まあ過料がありますからね、確か1000円か2000円のね反則金払わなきゃいけないんですよ。だから厳密に言うと犯罪をしている人が犯罪をしていない人に説教をして、その説教をしている模様をね、まあ、女性にモザイクをかけてるとはいえですね、インターネット上に公開をして、それが250万回も再生されていて、で、今年の3月19日にアップロードしてるんですけど、それに対しての修正もかけてないと。でそのレベルの人が、まあ、2000万円貸してくれっていうことをしてるので、ちょっとね警戒はした方がいいかな。僕が出したジョーブログに対する YouTube でも言ってる通り、僕は買いませんって言ったんですよ。お店には行ってみたいなと思うけど、僕はその2000万円のクラウドファンディングにはお金1円も出しませんと言ったんですけども、まあちょっとやっぱりクラウドファンディング、ジョーブログのジョー君にクラウドファンディングでお金を投げるなとかやめ、そこは言うつもりありません。ただ相当怪しい匂いがしますね、これだけ僕とこにも批判が来てるっていうことは。被害を受けた方がいるんじゃ、被害というかね、満足いくサービスが得られなかったという人はいるんじゃないかなと思います。で、まあ、柴田さんの悪口をちょっと悪口みたいな感じで、その詐欺になりますよっていうのは名誉毀損になりますよって言いましたけど、まあ柴田さんはもともと悪役でしょ。その結構好きなことバンバン言うじゃないですか。でそういう人は結構裏に行くといい人っていうのが多くて、逆にこのジョーブログ君の場合、ジョー君の場合はもう全面的にいい人アピールをしているから、ひょっとしたらというか、まあ、少なくともこの僕もジョーブログ君のことを全部見てるわけじゃないのであれですが、少なくともこのツイッターでパンツを売る女の子に会って説教しましたに関してはめちゃくちゃ的を外れてると思います。少なくとも女性は犯罪じゃありません。古物営業法には抵触しないことをしている人に対して、自らは千葉市の条例違反をして説教をして、それが俺かっこええやろ、俺すごいやろうというような YouTube をアップロードしている人物ですから、ちょっと注意した方がいいという警告を発して僕の動画を終わります。以上です。松戸市より NHK をぶっ壊す。